抱きしめたぬくもり、詰めるだけ詰めて、幼すぎる二人だから振り切った。25時決まってお休みは確認、耳の奥が痛くなるまで寄り添った春はすぐそこ、白日白い目に見えない方を信じ手に続けたおやすみのわけ。今思えばあの頃から少しずつ不確かなことは増えてた。春が来たら那些从不会感到疲倦，这睡下在眼前，令不虚心。